坊ちゃん、坊ちゃん、起きてください坊ちゃん。なんだよ龍。見てください、立花の長ちゃんが召喚で一面を飾ってやっせ。ほらここの見出し、アイドル界に突如現れた期待の超新星立花マリカですって。写真の隅には坊ちゃんの顔も写ってやっすよ。うん、そうだな。いやー、坊ちゃんもこれで全国デビューっすね。あっし、この新聞は家宝として大事にしておきやすから。リュウ、なんすか坊ちゃん。頼む、今は静かに寝かせてくれ。あれ坊ちゃん、お疲れですかい。挨拶回りとかいろいろやってきて、ついさっき帰ってきたばっかりなんだよ。この一週間もうクタクタで死にそうだ。そいつはいけねえ。ここは死が一肌脱いでマッサージでも。いや、寝かせろって。ああ、また電話かよ。もしもし。おはようございます、一条様。急遽別アイドルとのバーターとしてテレビ番組に緊急生出演することが決まりました。30分以内に事務所まで来てください。あの、さっき家に着いたばかりなんですけど。よろしくお願いします。わかりましたよ。リュウ、みんなの飯の世話とかしばらくできねえと思うけど頼めるか。了解でさ、坊ちゃん、頑張って来てくださいね。ただいま戻りましたわ。番組の撮影からラジオでのゲスト出演が3本、それにイベントの打ち合わせ、デビューから6スポ経ってないってのにやたらと忙しいな。マリカお嬢様、一条様、お疲れ様です。早速ですが、この後の予定は。え、まだ仕事があるんですか。いえ、本日の業務は完了しています。しかし来週には発表するデビュー曲の収録に向けて諸々のレッスンがありますので。デビュー曲ってさすがに早すぎませんかね。マリカ君にぜひ楽曲を提供したいって作曲家さんがたくさんいるんだよ。そうですか。ほんと休む間もないな。でもその結果、私はラク様とずっと一緒にいられて幸せですよ。こら、気軽に抱きついてくんな。どこで誰が見てるかわかんねえんだぞ。スキャンダルはごめんだ。ほら、本格的にマネージャーさんらしい発言ですわね。私としては嬉しいような寂しいような、っていうか寂しいです。もっとラク様に近づいていたいですのに。それよりお前大丈夫か。はい、何がですか。ただでさえハードな仕事のスケジュールなのにレッスンまで入れちまったら寝る時間もねえぞ。総選挙まではもうあまり時間もありませんから。そんなに焦るなよ。普通に考えたらたった3ヶ月で1位になれるわけないだろ。そんなのやってみないとわかりませんわ。それに多少の無茶は10年前から何度もしてきましたし。だからって本当に倒れちまったら本末転倒だぞ。ラク様がそばでサポートしてくださっている限り倒れたりしませんわ。全然答えになってないからな、それ。だって後悔したくないじゃないですか。後悔？私だって全てのことが思い通りになるとは思っていません。だからこそ、もしもトップアイドルになることができなかったとしても納得いくだけの努力はしておきたいんです。立花、お前がそこまで考えてるなんて。なんて、ちょっとそれっぽく答えてみました。え？実はトップアイドルはただの踏み台なんです。そう、ラク様との恋愛においてとても重要なステップなんですわ。何言ってんだお前。語ればすっごく長くなってしまう壮大な計画なんですけど、聞きますか。それはもう
汗と涙の感動恋愛ストーリーとなって、いつかは長編映画化も。ストップストップ、もういい。そんな無駄なこと話す暇があったらレッスンの時間まで休め。あら、遠慮しなくてもよろしいですのに。ったく、本気なのかふざけてんのかよくわかんねえやつだな。女性は謎が多い方がミステリアスで不思議なのですわ。全部同じ意味だからな、それ。とにかく私はラク様の知らないところでちゃんと休んでますから、安心してくださいな。ではでは、レッスンに行ってまいりますわ。ああ、もう止めねえよ。でも、しんどかったら我慢せずに言えよ。はーい。はあ、なんかごまかされちまった気がするな。実は、トップアイドルはただの踏み台なんです。ってことは、つまりお玉のやつにそう願ったわけじゃねえってことだ。裏返せば、総選挙で1位になれる保証はどこにもない。完全に立花自身の力で票をもぎ取るしか。あいつが無茶しすぎねえように俺がちゃんと見張ってやんなくちゃな。皆さん、今日は私のスペシャルライブに来てくださってありがとうございます。マリカちゃん、総選挙ではぜひ私に清き一票をくださいね。応援よろしくお願いしますわ。わー、マリカちゃん。マリカさん、デビューシングルのミリオン達成おめでとうございます。総選挙への意気込みを教えてください。愛すべき人のために必ずや1位に輝きますわ。お、愛すべき人とは？それはもちろんここにいるラクさん。もっと、立花はもう疲れていますので、インタビューはこの辺で終わりにしてください。おい、あれ、マリカちゃんじゃないか？本当だ、今日は学校に来てるんだ。サインちょうだい。はいはい、マリカちゃんはお疲れモードだからそっとしといてあげてね。サインならこちらにいらっしゃるラクマネージャーを通してもらわないと。なんでお前が取り仕切ってんだよ。普段疲れてる親友のために少しでも役に立ちたいんだよ。へえ、そりゃ嬉しいな。で、旦那、他のアイドルちゃんのアドレスは？なもん聞いてねえよ。立花以外とはあんまり関わらないしな。おい、親友よ、ダチとの約束は守ろうよな。いや、約束してねえし。まあいっか、俺は俺でこの空前のマリカちゃんブームの間に荒稼ぎしとこうかな。荒稼ぎって何やってんだお前。ふん、学校や海で撮ったマリカちゃんのプライベート写真がここにあるだろう。校内リサーチの結果、超高値で取引できそうでさ、ちょうど今日大量の焼き増しが完了して。本田さん。はい。あれ、なんで手錠かけられてんの俺。っていうか、どこに連れてかれるの。おーい、ラクよ。すまん、シュ。写真は全没収されるだろうが、我慢してくれ。送ってくださって、どうもありがとうございました。お前ももう大人気アイドルだからな。最後まで責任持って家に帰さねえと、親父さんや社長に怒られちまうよ。しかし、あっという間の3ヶ月だったな。ええ。明日はいよいよ全国アイドル総選挙です。結局一度も倒れることなく、仕事もレッスンもこなしちまったな。大勢ファンがついて、仕事もどんどん増えて、
大したやつだよ、お前は。ちょっと見直しちまったぜ。そこはぜひ惚れ直したって言ってほしいのですが。言わねえよ。こんなにも一緒に過ごしているのに冷たいですわね。ただでさえお仕事が多くなって、あまりラク様とゆっくり話すこともできなかったというのに、あまりです。きっと総選挙で1位になったら今以上に忙しくなるぞ。そう思うとなんだか立花が遠くに行っちまうような気がして、俺も寂しい気がするな。そんな心配しなくても平気ですわよ。え、なんでだ。どんなに遠くなってしまっても私は必ずラク様のもとに走っていきますから。それは10年前も今もそしてこれからも決して変わりませんわ。そうか。あら、マネージャー、お顔が少し赤いですわよ。わざわざ指摘すんなよ。そりゃ照れて当然だろ。お前みたいな可愛い女の子がそんな風に言ってきたらさ。え、なんですかそれ。もしかしてついにラク様の方から口説いてくださってるのですか。そういうつもりじゃねえよ。一般男子の純粋な感想だ。でも実はラク様も私に結構クラクラ来ていると、そういうことですわね。ドヤ顔はやめろ。くそ、変なこと言わなきゃよかったぜ。最後までちゃんと答えてください。うるせえ、俺はもう帰るからお前も早く寝ろ。最後の最後で倒れても知らねえぞ。大丈夫ですよ。明日は見事に1位を取ってみせますから、楽しみにしていてくださいね。ああ、それじゃあまた明日な。はい、おやすみなさい、ラク様。お嬢様、一言だけよろしいですか。小言なら聞きたくないわよ。本当に明日は総選挙に出場されるつもりですか。当然よ。そして日本で一番可愛い女の子になったら、きっとラク様だって。マリカ君遅いね。ラク君何か聞いてないかい。いえ、特に何も。さっきから連絡もしてるんですけど繋がりませんし。もう現場に行かねえと遅刻しちまうってのに何やってるんだ。あ、まさか本当に倒れちまったんじゃ。ラク様すみません、遅くなりましたわ。立花、お前平気か。どこか体調悪いんじゃねえのか。すみませんラク様、私としたことがついつい寝すぎてしまいました。寝すぎって寝坊かよ。そんなところですわ。本番当日にいい度胸してるよ。それでこそ立花って感じもするけどな。ラク様も随分と私への理解が深まっていますわね。実はもう私に夢中だったりしますか。バカ言うなよ。俺はただお前のマネージャーとしてだな。あら、照れなくてもいいですよ。本当にいつも通りだな。なんか安心したぜ。さあ、すぐに出発しなさい。私はここで応援しているからね。万全の準備をして総選挙に臨むんだよ。いいね。プロデューサーさんは心配性ですね。すべて私にお任せくださいな。私はこの日のために努力を重ねてきたのですから。ん？なあ立花、さっきから本田さんがムスッとしてる気がするんだけど。本田は実は朝が弱いんです。だからそっとしておいてあげてください。先に車へ行っています。マジで機嫌悪そうだな。ごめんね本田。第6回全国
アイドル総選挙開幕！全国から選ばれたアイドルたちのトップを飾るのは一体誰か？歴史的瞬間を皆さんの目で見届けてください。おーおお、ずいぶんと盛り上げてくれんな。この後は最後のアピールタイム、そこで歌を歌ってあとは投票を待つだけか。主役は橘なのに俺まで緊張してきちまったぜ。ラク様、そんなにうろうろと歩き回っては他の皆さんの迷惑になりますわ。どうぞ私の隣に座ってくださいませ。もうすぐ出番だろ、最後のチェックはしなくてもいいのか？やれることは全てやりましたわ。あとは自分を信じるだけです。お嬢様、そろそろ舞台袖でスタンバイするようにとのことです。わかりました。それではラク様、行って。え、橘、橘、しっかりしろ。あら、まあ、ラク様にこうして抱き上げてもらうのは二度目ですわね。せっかくテニスの時よりもうまく隠せていたのに、最後の最後でバレてしまうなんて、私もまだまだですわね。お前いつから隠してたんだ？それは秘密です。クソ、俺のバカ野郎、なんでこんな簡単なことも見抜けなかったんだ。橘が倒れるまで無茶するやつだってのはずっと前から分かってたっていうのに。どうだ、横になって少しは楽になったか？はい、ありがとうございます。このまま休ませていただければステージで一曲歌うくらいはできそうですわ。こんな状態でも出る気なのかよお前。お嬢様、わがままもいい加減になさい。あ、本田さん。これまであなたの行動を観察してきましたが、今回ばかりは度過ぎた無茶が多すぎます。ええ、分かっていますわ。ご自分の体にどんな影響を及ぼすかも正しく理解していますか？それは分かっていないようですから忠告いたします。これ以上体に触ることがあれば、また子供の頃のように療養所へ入院することになるやもしれません。一条様とも離れることになるでしょう。この状況にそれだけの価値は終わりですか？お前、俺に黙ってそこまで無理してたのかよ。ひどいですね、本田。わざわざラク様の前でそんな風に説明するなんてずるいですわ。弁明はしません。私はあなたの望みを叶えるためにいるわけではありませんから。最後の警告です。出場を辞退なさい。橘。はあ、まったく、あなたは何年私のそばにいるんですか？こういう時私が何て言うか分かっていますでしょう。やはり聞いてはくれませんか？おい、まさか出場する気じゃねえだろうな。さすがはラク様です。本田より私のことをよーくお分かりですわね。私はやると言ったら必ず成し遂げる女です。そんな安い脅しには屈しませんわ。あ、こら、どこ行くんだお前。もちろん輝かしい栄光のステージ、私の夢へとつながる舞台ですわ。本気かよあいつ。本田さん、止めなくていいんですか？一条様、あなたはどうすればいいと思いますか？お嬢様が、あの子がなぜここまでするのか、あなたはもっと気にするべきです。え、すべてはあなたに見てほしいから。たった
それだけのためにこんなにも愚かなことをしているのです。今に始まったことではありません。10年前からずっとずっとあなたのためだけにお嬢様は走り続けているのです。俺のため？残念ですが、私の言葉ではお嬢様を止めることはできません。お嬢様にはあなたの声しか届かない。俺は止めるも背中を押すもあなたにお任せします。今本当に必要なのはきっとあなたの声ですから。俺行ってきます。お嬢様のことよろしくお願いいたします。あと少しで願いが叶うかもしれないのに、諦めたりできませんわ。トップアイドルになれれば、あのアイドルと結婚したマネージャーさんのように、ラク様も私のことは認めてくれるかもしれませんもの。それを手にするまでは絶対に絶対に。立花！ラク様、もしかして本田に頼まれて追いかけてきたのですか？止めようとしても無駄ですわよ。私はラク様と頑張ってきたこの3ヶ月を無意味なものにはしたくないですから。もういいよ橘。俺は何と言われても俺はお前を止める。お前が倒れて俺のそばから離れちまうなんてごめんだからな。え？分かってるのか橘。俺の前から消えちまったら、それこそ今までの努力がパーになるんだぞ。この3ヶ月どころじゃねえ、10年分の努力も全部全部だ。一番の女の子になんかならなくてもいい。俺のためにやってきたことは俺が受け止めてやるから、今までの分まとめて引き受けてやるから。だからこれ以上無茶はすんなよ。ラク様、本当に全て受け止めてくれるんですか？そう言ってんだろうが、これから先いつになるか分かんないし、正直まだ気持ちは整理できねえけど、お前の気持ちに本気で向き合ってやるよ。嬉しい、ラク様がそんな風に言ってくれるなんて、こげん幸せな気持ち初めてばい。だからもういいだろ、総選挙は辞退して。立花の復活ですわ。はい、ラク様の愛の言葉確かに頂戴しましたわ。これで勝てますわ。あの立花さん、何をおっしゃってるんですか？ラク様もどうぞ見届けてください。幸せ絶頂の私の最高のパフォーマンスを。お前この後に及んで出場する気か？それでは行ってまいりますわ。待て橘、行くんじゃねえ。皆さん、お待たせいたしましたわ。ないな、あったく。頑張れよ橘。見てください、ラク様、
海がとっても綺麗ですわね。そうだな。ほら、イルカが見えますわよ。かわいい。そうだな。まだいじけてるんですか、ラク様。もう1ヶ月も経ってるんですよ。いい加減、気持ちを切り替えて私と遊びましょうよ。あのな、誰のせいで日本にいられなくなったと思ってんだよ。総選挙の時、お前が。マリカさん、総選挙1位、おめでとうございます。この気持ちを誰に届けたいですか？それはもちろん、大好きな一条ラク様へ。一条ラク様？その方とは一体どのような関係で？私の大切な婚約者ですわ。婚約者？そして今日、ラク様が私の思いに応えてくださいました。だから私は一人の男性のために輝く普通の女の子に戻りますね。なんだって？おい、誰だ？一条ラクってやつは。今すぐこの場に出てきて説明しろ。いや、殴らせろ。皆さん、私のことは嫌いになってもラク様のことは嫌いになら、お前があんなこと言うから日本中が大騒ぎしてんだぞ。人気者は辛いですわね。誰のせいだ？本田さんの手配でなんとか身を隠せたのはいいけど、騒ぎが収まるまでは日本に帰れねえよ。駆け落ちみたいでロマンチックですよね。 B ハイブの連中に、千と下に小野寺、ああ、どうやって言い訳すりゃいいんだ。日本に戻っても問題山積みだな、こりゃ。いいじゃありませんか。これから二人でゆっくり考えましょう。ラク様が私を選んでくださるなら、私はどんなことがあろうと幸せですから。まったく、お前の強引さには負けたよ。この程度で根を上げられたら困りますわ。これからも私はもっともっと素敵な女の子になってみせますから。だからずっと見ていてください。私のことだけをずっとね。
新しいプライズが解放されました。新しいプライズが解放された。ニセ恋、嫁入り、私のルートをクリアしてくださったのですね。ありがとうございます。次のおすすめは私のルートですよ。その次も、そのまた次も以下略です。